どうも、レイです。今回は久々に、上田のお屋敷公園の様子を、お伝えしたいと思います。今年は、ちょっと、陽気っていうのがね、あんまりよろしくなかったので、紅葉もね、迎える前に、葉っぱがね、枯れちゃったりとかしてる部分もあるんですけれども、それでも、まだこれからね、紅葉が楽しめるのかなぁ、なんていうふうに思って、今回撮影しに行きました。今回は、風景を楽しんでもらおうっていうことが趣旨ですので、私の、声の方はこれで終わりにしたいと思います。